ひろみのテンダモン、イエーイ。見てのお分かりの通り、今日はなんとですね、替え玉が始まっております。ということで、今日はなんと私の大親友のテレダマくんが来てくれてます。あ、喜んでる。ジャンプとかできんの？いいね。テレダマくんも遊んだりするでしょ。はい、じゃあ行っちゃいたいと思います。キガトーク。よし、あのね、前回の7回までちょっといろいろな面で間違えたことがあるってことで、あのみんなに気づかされたんで、早く行ってください、時間がないんで。ちょっと、あ、すいません。てーん、てーん、たまくん行くよ。てれーん、マジか。今回夏の季語なので、夏にちなんだ言葉になってます。むか、むかひよい、むかひよいさんですね。人ですか？はい、向井さん。向井さん、はい、向井ひよいさん。向井ひよいさんで、はい、向井ひよいさんはですね、結構爽やかなイメージですね。ワンピース着られてらっしゃる方ですね。人物紹介してくれって言ってるんですけど、それについてのフリートーク的なのをちょっとしていただきたいんですけど、あれ、向井さんとは結構洋服選びとか結構勉強になりました。小さい頃から結構ワンピースが好きなんですけど、あ、じゃあアニメとかじゃないよ。そう、洋服の方ね。みんな分かってます、みんな分かってます。そうだから、結構なんか向井さんの洋服結構好きかも。そろそろ一句お願いします。いつもより向井ひよりにありがとう。今日はね、こうやって名前も紹介させていただいたので、いつもより感謝してます。また明日も見てね。ちょっとあれですね、テレダマ君にちょっとあの判定を、テレダマ君判定してくれるの？今のを聞いてどっちでしょうか。判定お願いします。テレン、おっ、まるでた。ありがとう、テレダマ君、ナイスプレイ。ただそれはひまわりって読むんですけど。あ、これひまわりって読むの？人の名前じゃないです。でもね、ひまわりはテレタマク色だから。オールオッケーだね。みんないろいろ教えてね。なんとですね、みんなから季語を募集することに、なりました。ぜひひらがなで私にぜひぜひ送ってください。チャンネル登録もみんなよろしくね。じゃあまた明日。 Have a nice day.